2018年テキサス州ダラス、平日の夜のことだった。一人暮らしの黒人男性が自宅でゴスペルを歌いながら楽しみにしていたのは、やっと食べられる、この日を待ってたんだ。彼は1週間前に親知らずを抜いたため、大好きなアイスクリームを歯科医から禁じられていたのだ。しかしこの日ようやく解禁、口に広がる美味しさに幸せをかみしめていた。その時だった。なんで？予期せぬ侵入者。廊下の明かりを背負ったシルエットでは正体が見えない。誰なんだ？訳も分からずゆっくり立ち上がろうとした。その時、アイス食べただけや。発砲したのは女性警察官のアンバー・ガイガー。銃弾に倒れたのは会計士のボサム・ジャン。なぜ射殺されたのか、その信じがたい射殺理由によって国民の感情は真っ二つに分断。連日過激なデモが行われ、街は一触即発の状態となった。事件の注目度の高さは、26年前、元 NFL のスーパースター OJ シンプソンが白人の元美人妻を殺害した容疑で逮捕され、全世界が衝撃を受けた一大事件にも匹敵する。逮捕を逃れるため OJ が逃走。生中継されたカーチェイスに全米が釘付けになった。裁判をめぐっては人種問題にまで発展し、黒人と白人が対立。固唾を飲んで見守ったあの裁判、驚きの判決は今も語り継がれている。OJ シンプソン事件、その再来とも言われるほど注目された今回の事件。そもそも二人の間に何があったのか。事件前、アンバー・ガイガーは警官になって4年目、強盗事件を担当していた。あいつら未成年だろ、酒なんか飲んでふざけやがって。パトロールをし犯罪を未然に防ぐのも仕事の一つ。おいお前たち、身分証を見せろ。おまわりさん、ごめんなさい、許して。何なんですか？後ろ向け。じっとしてて。僕はお酒なんて飲んでないです。黙れ。彼は少女に絡まれただけだったが。先輩。お前が売人だな。そうそう、売りつけられたの。知らない、僕は何もやってない。来い。バカな子。僕があの子たちにコカインを売りましたって正直に言えば、すぐに家に返してもらえたのに。不当な逮捕は珍しいことではない。人種の偏見が横行する街はアメリカに未だ存在している。一方、射殺されたボサムジャンは敬虔なクリスチャンだった。いやあ、ボサム、仕事は順調か？はい、神父様、大変ですけどやりがいがあります。ボサムは幼い頃から努力家で、一流の大学を卒業後、大手会計士事務所に勤務していた。そちらの方は？息子が警察に逮捕されたの。あの子がコカインなんて持っているわけがないのに。
あの少年の母親だった。黒人の身にたびたび起こる理不尽な出来事。10年前、バラク・オバマが黒人初の大統領となったが、差別が一掃されたわけではなかった。やり場のない怒りを抱くことも多いのだが、僕が力になれるかわからないけど、息子さんのために祈ります。悲しみを抱えた人を放っておけないのがボサムだった。在学中も老人ホームのボランティアに力を注ぎ、得意のゴスペルで周りに優しさを届けていた。おお、久しぶり。ボサムは温厚な性格で人望も厚く、人種の垣根を越えて多くの友達に囲まれていた。いいやつもいるだろな。話してよ。こっちで。俺は盗んでねえよ。本当にあの少年が売っていたのか。はい。何もブツは出なかったぞ。そんなはずは。明日には釈放しろ。マスコミには気づかれるな。懸命に治安を守る一方で、都合の悪いことは隠蔽する。そんな体質がはびこる職場だった。やらかしちまったらしいな。まあ、不当逮捕で訴えられる危険は？それはないです。だよな。早く片付けてこっちを手伝え。やることが山ほどある。南部の保守的な州の一つであるテキサスは、人種間の争いも少なくない。また全米ライフル協会の支持者も多く、銃の所持が州法で認められているため、アンバーたち警官は危険と隣り合わせの日々だった。そして迎えたこの日、ボサムとアンバーの運命が交差する。ボサムが気分よくゴスペルを歌い、アイスクリームを楽しみにしていた頃。いつ家に行ってもいい？今日終わってからだったらいいわ。会いたい。すぐに来て。アンバーは恋人とメールのやり取りをしていた。そしてついに2人は出会ってしまう。出会い方なんだ。警官に撃たれる理由も思いつかなかった。発砲直後に撮影された事件現場の映像に、ボサムを撃った驚愕の真実が記録されていた。 IT 業界はとにかく変化が早い。新しい会社が出てきたり、急に新しい事業を始めたり、 IT 転職するなら最新の情報を持っとかないと。IT 転職エージェントギークリー。タグで物件探せるんだ。すごい。服に囲まれたいっていうタグがございます。快適なネット生活を送りたいって。みんなにたくさんある。タグタグしたい暮らしから部屋を探そう。ライフルホームズ。とりあえず丸亀青年は撮っていた。この衝撃のミステリーを解け。ここでミステリー。アンバーには裁判で明かされたら不利になる秘密があった。それは一体何？なんか嘘ついてることとかってやっぱりバレたらダメってことですよね。全ての店でお腹がつく。アンバーが隠したかった秘密とは。事件直前、
いつ家に行ってもいい？今日終わってからだったらいいわ。会いたい。すぐに来て。アンバーは付き合っていた男にメールをしていた。その相手とは？やらかしちまったらしいな。職場の先輩マーティン・リベラ。彼は妻帯者だったのだ。アンバーが隠したかったこと、それは先輩との不倫関係だった。事件直後、911に通報しながら彼にメールを打った。警察が駆けつけるまでの間に。あなたが必要なの、今すぐ。とんでもないことをやらかしちゃったと2通送信していた。さらに不倫関係が発覚するのを恐れ、彼とのやり取りを削除していたのだ。瀕死のボサムが運ばれているまさにその横で。事件の3日後、アンバーは自分の過失を認めた形で自首。過失致死罪の容疑で逮捕され刑務所に入れられたが、支援団体が保釈金30万ドルを肩代わりして支払い、その日のうちに釈放された。ありえない。この世を去ったボサムの生前の映像が残っている。I am Botham Shah and I am a senior accounting and management information systems major and I am from the island of St. Lucia. Let the weak say I am strong. The university and ゴスペルでソロを務めていたボサム。教会に彼の声が響く日は二度と来ない。一方、アンバーは会いたかった。この部屋の真上で事件を起こすとはな。もう最悪だった。警察を解雇はされたが保釈となり自由の身に。ちょうど真上にあるボサムの部屋には献花が寄せられていた。わけにはいかない。そう思うのは弟だけではなかった。お待ちしてました。ご遺族の力になりに来ました。ボサムの遺族を訪ねてきたのは全米でも人権問題に強いと評価されている弁護士。黒人の社会では救世主と呼ばれている男だった。過失致死には納得できません。殺すつもりがなかったとは言い難い。あの子が殺されるなんて、くそ。殺人罪で裁かれるべきです。訴えましょう。お兄さんのために。
こうしてボサムの家族がダラス氏とアンバー本人に対して損害賠償を請求する裁判を起こすと、裁判所は慎重になり過失致死の罪状を大陪審にかけた。その結果大陪審は罪状を変更、殺人罪で起訴。アンバーはまた刑務所に収監されたが、今度は2万ドルを支払って保釈、あとは裁判を待つのみとなった。まさか殺人罪だなんて。心配するな。射殺の正当性を断固主張し、殺人に関しては無罪を勝ち取る。過失致死で落ち着かせましょう。勝てるかしら。大丈夫ですよ。裁判というものは前例を重んじますから。裁判は白人警官である彼女に絶対有利と思われた。その理由は、2016年ルイジアナ州で DVD を販売していただけの黒人男性が職務質問を受け押し倒された上に射殺された。しかし警官は不起訴に。さらにオクラホマ州で停車中の黒人男性が職質をされ両手を上げていたにもかかわらず射殺、この警官も無罪。なんと黒人を事実誤認で射殺した白人警官が有罪になることはほとんどないのだ。なんで鍵なんて開けていたのかしら。彼が鍵を閉めていてくれたらこんなことに。人の命を奪うという重大な過ちを反省する前に自分は不運だったと嘆いていた。もう一度整理しましょう。この裁判の争点は、あなたがボサムに脅威を感じ身を守るためにやむなく発砲したことが証明されなければなりません。感じたわ。暗くて大男がいたのよ。射殺の正当性、いわば正当防衛を主張し殺人罪を退けたいと考えていたアンバーだったが、武器なんて持ってない。アイスを食べていただけで殺されたんだ。射殺を正当化できる理由はありません。そこへある人物が訪れた。ありがとうございます。お入りください。はい。いや、待っていました。よろしくお願いします。検事です。この事件を担当させていただきます。彼なら大丈夫。実績もあるし、必ず真実を導いてくれます。幾多の難事件で有罪を勝ち取った腕利きの白人検事。事件を冷静に分析できる存在が加わった。彼女に殺意があったことを認めさせなければなりません。はい。ボサムは丸腰だった。武器を持たず襲ってもいない。なのに彼女は急所を狙って発砲したと証明しなければなりません。殺人罪とするには重要な争点。白人警官は圧倒的に有利。殺人ではなく過失致死とされるのは目に見えていたが、そうはさせまいと人権擁護団体をはじめ全米の黒人たちが行動を起こし始めた。殺人罪で起訴するべきだ。さらに、もしもし、グッドニュースがある。グッドニュース。その裁判の判事に抜擢されたのは黒人の女性だった。判事が黒人。気にすることはない。黒人判事なら君が無罪になった時暴動が起きないだろう。そのためだ。果たして裁判の行方は。事件からおよそ1年後の9月23日、全米大注目の裁判が始まった。この間ですね。アンバーは殺人罪か、それとも過失致死罪か。全米生中継となる裁判、
プライバシー保護のため陪審員の姿はカメラから外された。正当防衛は認められるのか。証言台に座ったアンバーは弁護側の質問についてこう証言した。なぜ撃ったんですか。怖くて殺されると思ったんです。私の部屋にいる侵入者に。アンバーは自分の部屋にいたボサムの存在そのものが脅威だったと主張した。弁護士が凶器となった銃を見せると動揺し始め、撃った理由は本当に怖かったんです。私の部屋の中にいる人物が私を。さらに発砲した時の行動を再現しようと席を立ってもなお涙が止まらないアンバーを見かねて検察側が、休憩をお願いします。いや、進めてください。すると裁判長が、10分間の休憩に入ります。一時休廷に。このままでは陪審員が被告に同情し公平な判断を曇らせると判断したのだ。再会後アンバーはこう繰り返した。大きな声でヘイヘイヘイと叫ぶ声が聞こえました。脅威であったことを強調、さらに具体的に事件を再現した。彼はどう動いていましたか。こういう風に前後に。その人物が近づいてきたということですか。はい、ボサムが自分に向かってきたと主張した。それでどう言いましたか。はい、手を挙げなさい、手を挙げなさい。銃を向けて。はい。彼があなたに近づいてきたんですね。はい、なのでこう銃を向けて言いました。手を挙げなさい、手を挙げなさい。どこに焦点を。彼です。彼だけ。はい。で彼が叫んだ。はい。そして弁護士がボサムの役を演じた。私が彼を再現します。ヘイヘイヘイ。だからこう撃ちました、2発。ボサムが向かってきたから撃ったという主張に対し検察側の反論が始まった。証言台に立ったのは検視を担当した解剖医チェスター・グウィン。銃弾は左胸から入りここで止まっていました。弾道を棒で示すと、天井から撃たれた。それは考えにくいですよね。こうだと考えた方が自然ではないでしょうか。つまり向かうどころか立つ前に撃たれています。さらにアンバーのこの証言に疑問を投げた。手を挙げなさい、手を挙げなさい。本当に彼女は手を挙げなさいと警告したのか。その疑問は同じマンションの住民の証言によって浮き彫りとなった。彼はボサムの部屋の目の前に住んでいた。彼が毎朝ゴスペルを歌う声は聞こえていました。しかし、手を挙げろと聞こえましたか。聞こえませんでした。では手元を見せろわ。いいえ。ゴスペルの歌声は聞こえたのに大声で発したはずの手を挙げろが聞こえないのは不自然。しかもドアは開いていた。さらに隣の住民も、突然2発の銃声が聞こえてその後男女の動揺しているような声が聞こえただけです。誰もアンバーの言う警告を聞いていなかった。弾道から推測すると彼は座っていた時突然の侵入者に対しただヘイと声をかけ立ち上がる前に警告もなしに撃たれたんです。彼女は警告をしなかったのではないでしょうか。ボサムを認識した瞬間に撃ったのではないでしょうか。心臓を撃っているのです。間違いではない。狙いを定めて撃ったのです。アンバーはこれには反論せず、
毎日自分が嫌いでたまりません。銃を構えたのが彼で、私が殺されていたらと思います。罪のない人間の命を奪おうと思ったことは。これに対し検察側は、反省しているとはとても思えないアンバーのあの行動を指摘した。反省よりも発信。事件の直後、パトカーで待機を命じられたアンバーはこう発言している。そして不倫相手とのメールを削除、これは証拠隠滅だと主張。しかし圧倒的に不利なこの事実を弁護側はあえて、不倫をしていた事実は印象が悪い上に、メールを削除した行動は自分のことしか考えていないと思う。だからあえて正直に自ら法廷で明かす。その作戦でいこう。あえて不倫関係の事実を包み隠さず話すことで、正直者であるというアピール作戦に出た。なるほど。関係は知られていた。限られた人だけです。知られたくはなかった。はい。なぜ。彼は既婚者なので後ろめたくて。さらに不倫相手でもある先輩マーティン・リベラを証人として出廷させ、うまく活用した。事件の時短い電話でしたが、彼女はパニック状態のようでした。泣いていたかは覚えていないけど、とても早口でした。射殺後メールだけでなく電話もしていたのだ。そして当時私たちは20件もの強盗を重ねた犯罪者集団の捜査に追われていました。しかもその日、彼女は強盗犯のアジトに踏み込む特殊部隊と行動を共にしていました。職務を終え、疲労困憊の状態で家に帰りたい一心だったんです。愛人がいた不誠実な女から、体を張って激務をこなす警官へとイメージをすり替えた。そして部屋を間違えたことをこう弁解した。このマンションは93人の住人が階を間違えた経験がありました。さらに3階と4階に住む約半数の住人がうっかり部屋を間違えたことがあるんです。つまり疲れ切ったアンバーが部屋を間違えたことはやむを得ないと。そしてひとたび自分の部屋だと思ってしまったら、見知らぬ男を強盗だと思うのは自然だと。発砲した時、彼女にとって彼は侵入者だったんです。だから2発撃ったんです。世論は、殺意は同情し始めた。このまま裁判が進めば、殺意があったとは誰も思わない。殺人罪には問われない、間違いないだろう。ボサムに脅威を感じ、やむなく射殺したとアピール。このままではアンバーの殺人罪は無罪となる。彼女の印象を変えないと。黒人だから撃ったんだ。警察官の根底にある差別意識。部屋にいたのがもし白人だったら。間違いなく撃ってないでしょう。彼女は黒人を軽視していた。そのことを証明してみせます。そして検察側が公表したのは、アンバーと不倫相手とで交わされた携帯のメッセージだった。その内容は、人種の平等を訴えた偉人キング牧師、彼を称えるパレードで警備を担当していた2人はこんなやり取りをしていたのだ。これっていつ終わるの。キング牧師が死んだらじゃん。あ、待った。催涙スプレーかけちゃえば。明らかに差別意識を感じさせる内容。
アンバーの印象は狙い通り悪くなったが、不倫をしていたり黒人を蔑視しているようなやり取りは事件の本質とは関係ありません。検察は真実から目をそらし、皆さんの判断を鈍らせようとしているんです。なぜならアンバーが殺人罪で無罪になることが分かっているからです。再び射殺の正当性に焦点が向けられた。果たしてアンバーは殺人罪か、それとも過失致罪か。アンバーは殺人罪、殺意はあったんです。ボサムの部屋の隣人アンバーの手を上げろというこういった警告を聞いてないというんですよね。さらに立ち上がろうとしたボサムを撃っている。いやいや、殺意はありませんでした。そもそも事件が起きたマンションなんですけれども、半数以上の人が部屋を間違えること似てるんです。誰だってなった瞬間にもうこうなるんじゃないですか。では警察の発砲っていうのは最終手段なんじゃないですか、それは。そうですね、そうですね、はい。ボサムを助ける気あったんですか。はい、ありましたよ、そんなもん。こちら、まだ息があるボサムに蘇生措置をすることもなく、不倫相手に電話をしてメールをして、しかもその後削除してるんですよ。言えない。いいですか皆さん、いいですか皆さん、その後すぐ911要請してますよ。助ける気がなかったら連絡しますか。なんで黙るんですか。お手持ちの札を一斉に上げてください。どうぞ。新井さん以外殺人罪、そして新井さんだけ過失致罪となりました。ますが、お、あれ理由は何ですか。私ですか。気持ち悪いですね。殺人罪ですね。あ、いつですか、やっぱり。 OJ シンプソン事件に匹敵する大注目の裁判。白人警官であるアンバーの正当防衛が認められれば過失致罪、認められず殺意があったと判断されれば殺人罪で有罪。暴かれたアンバーの黒人に対する差別意識に黒人社会の怒りが頂点に達しようとしていた。 OJ 裁判並みの騒ぎだな。このままアメリカ中の黒人から非難を浴び生きていけるのか。脅威からの正当防衛を主張するアンバーに、強盗は危険で強盗に遭遇した際は武器を使うようにと教えられているんです。訓練通りの行動を取ったのです。そして銃を使った。なぜなら強盗は危険だと教えられていたからなんです。警察官として当然の行動だったと訴えた弁護側に、検察は畳みかけるように展開した。通報の時あなたが一度も口にしなかった言葉は、彼が私に向かってきたということですね。言わないけど分かっていた。質問にだけ答えてください。いいですね。はい。一度も彼が武器を持っていると言っていません。言っていません。一度も恐怖を感じたと言っていません。はい。そして彼女は応援を呼ぶことも応援を待つこともできた。しかし彼女は身を守るためにこのような選択を一つもしなかった。選んだのは銃でした。一番殺傷能力がある武器です。さらに銃を構えた時撃てばどうなるか分かっていましたね。はい。検察が切り込む。2発発砲した時彼を殺すつもりでしたね。追い詰められたアンバーは、はい、2発発砲した時彼を殺すつもりでしたね。はい。ついに殺意があったことを白状したのだ。圧倒的に不利な状況で始めた裁判に勝利の兆しが見えてきた。部屋を間違えた、たったそれだけの理由で理不尽にこの世を去ったボサム、兄の無念をようやく晴らすことができる。そしてついに注目の判決が。果たして結果は。
満場一致で被告人アンバーガイガーを殺人罪で有罪とする。よっしゃ。2日間にわたる審議の結果、陪審員は殺意からの殺人を白状したアンバーを殺人罪で有罪とした。刑期は懲役10年、仮釈放まで5年と決定した。白人警官による黒人の射殺に有罪が出た前代未聞の判決が、さらに世間を驚かせたことがある。愛する兄を失い裁判で戦ったボサムの弟、絶対に許せない。判決後、その弟が法廷に立ち、兄の仇である相手にある行動を起こした。この衝撃のミステリーを解け。ここでミステリー、有罪となったアンバーに弟が取った驚きの行動とは。はい、奈々ちゃん。もう許せなくて許せなくてアンバーを撃った。竹内君、法廷が終わって外にカメラとか待ってるじゃないですか。憎しみにまで発展し、度重なる過激なデモが繰り返されていた。この状況で弟の脳裏によぎったのは、どんな人にも優しく、人種の垣根を越えて多くの友人に囲まれていた兄の教え。いいか、どんな時でも相手の身になって考えるんだ。兄ちゃんみたいに寛大になんてなれないよ。そうか、よし、許せない時ほどこうやってハグするんだ。兄はこう言っていた。憎しみは何も生まない、相手を許すことで憎しみは消えると。判決後、遺族である弟が証言台に立った。そして彼の行動に全米が衝撃を受けた。裁判の歴史を変えた弟の行動に涙。そしてイタリア全土で注目を集めた大事件。13歳の美少女の遺体が発見された。おい、いたぞ。犯人逮捕の瞬間を捉えた衝撃の映像。決め手となったのは、すでに死んでいた家族の DNA だった。公職選挙法違反の疑いで